こんにちは、舞姫大学の特別講義でございます。ナミさんからね、年収を上げる方法、月収を上げる方法、こういったお話を聞かせていただいたんですけども、ちょっと私はどうしてもね、今回命についてお話したいかなと思ったんですよ。命の矛盾といいますかね、刑罰の矛盾といいますか。それはですね、テレビ番組でもあったみたいなんですけども、あの記事を見たんですよ。タイトルがですね、苦しみ続けた8年、我が子を殺された父親。これどういうことかっていうと、小学校5年生の男の子が公園で何者かにね、殺害されてしまったんですよね。むごたらしい死体だったらしいです。で、その後犯人が見つかり、有罪になり、で、賠償額も決まったんですよね。しかし、その犯人には賠償する能力がなく、1円も支払われてないということなんですよね。そして、被害者、遺族たるお父さん、我が子を失った悲しみに加えて、裁判費用が重くのしかかってきて、本来ならば、加害者側、犯人が払うはずの、その裁判費用と、慰謝料ね、判決で決まった金額、これが支払われるはずだったんですけども、犯人が払わなければ、誰も強制的にそれを取ることができないんですよね。つまり、被害者の泣き寝入りなんですよ。でも、お世話になった弁護士さんには、それなりの費用を払わなくてはいけない。そうなると、このお父さんは、本来ならもう定年しているはずなのに、今でも働いているらしいんですよ。まあ、悔しいでしょうね。苦しみ続けた8年というふうに表現されてましたけども、まあ、私もね、なんともしがたい思いに駆られましたよ。というのが最近ね、全然こうレベルは違うんですけども、スシローに行ってね、なんかペロペロとかして迷惑行為をする、それをツイッターに上げるみたいなことがね、あったりとかして、いわゆるなんとかテロってやつですよね。そういうのでやっぱり大きく外食産業にはダメージが与えられたわけですよ。で、まあ、株価の時価総額といったらあまりにも単純ですけども、少なくとも被害は出てるわけですよね、そのスシローさんほか外食チェーンに。で、その被害金額も犯人たる少年に、もしくはその家族にね、追及しても、とてもじゃないけども一般家庭が払える金額じゃない場合、やっぱりね、実質的にはもう数十万数百万レベルの支払いでこの話終わってしまうらしいんですよね。まあ、そうなるとまたね、真面目にコツコツやってる人がバカな人のせいで一方的に泣き寝入りするっていう形がそこにあるのかなと思うんですよ。この罪を犯した人とそうじゃなかった人のバランスってどうなのかなと。で、一部にはね、そのあまり悪いことしたやつのことを叩くなみたいなこともあるんですけども、悪いことすれば叩かれないと悪いことはどんどん暴走すると思うんですよね。だから悪いことをしたいんだけども、悪いことしたら割に合わない罰が待っているっていうふうに、いわゆる抑止力を効かせないといけないのかなと。国防もそうですよね。やったらそれ以上のやり返しが来るから他の国に手を出さないっていうふうになって、やっぱある程度力の均衡がないと、あの国弱そうだし資源持ってるから取っちゃえってことになるわけですよね。実際アフリカ諸国っていうのは産業革命の時代、その前後からヨーロッパ中心とした当時の先進国の支配を受けていて、やっぱりね、奴隷制度を引かれたりとか、土地を分割統治されたりとか、非常に悲惨な歴史を追ってるわけですよね。で、その名残で置き去りにされた階級が未だに内戦を作り出してるんですよ。で、重要な都市鉱山とか、あ、レアメタルか、レアメタルっていうのはそれを産出する国とか土地ではなくて、海外の利権によって全て持ってかれて、国は貧しく、利権を持った他の国が豊かみたいなことになっちゃって、未だにやったもん勝ちになってるわけですよね。で、やっぱり弱肉強食っていうのは今でもこうやって生きてるのかなと思うと、非常にやりきれない思いがいっぱいですね。だからこそ全部の分野で勝てるわけじゃないんだけども、経済の分野では勝っていきたいなと。お金を稼いで
それっていうのは攻撃のようであり守りなんだろうなと思うんですよ。稼げていけるってことはいろんな備えができるかなというところでね、うん、なんかこう話をまとめていきたいかなと思いますね。まあ何にしても本当に世の中には悲惨な事件、理不尽な事件があって、それに見合うようなバランスが取られていないっていうところはこれからも課題として残るかなというところでございます。それでは今回の真姫大学以上でございます。お疲れ様です。